国の皆さん、こんにちは。早稲田合格時森鉄キャンネルコラボ企画スラクを担当します上岡です。だいぶもう噛んでますけど、まあ、結構テイクを取ったんですけど、まあ、ちょっとこれ以上はちょっとなかなか厳しいなってことでちょっと許してください。私はまあ一応普段早稲田合格塾で数学を担当しながら、まあ、他の予備校とかでもね、まあ、数学の授業で教壇に立っているものになっています。まあ、今回に関しては、まあ、センター数学 1A と 2B の、公表していければと思っているんですけれども、まあ、とりあえず1まずセンター数学 1A の外観からね、まあ、軽く話をしていきますと、まあ、センター数学 1A に関してはね、まあ、とりあえずね、まあ、特筆すべきところは、まあ、1番の、まあ、2番目、まあ、必要条件十分条件がまさか出なかったというふうな格好ですね。まあ、それがまず1点目になります。で、2番の問題とかの問題に関しても、まあ、データの分析かな、まあ、データの分析に関しても、まあ、結構細かいデータの読み取りが多くて、まあ、なかなか大変だったんじゃないかなってことは推測され、まあ、四角3番の問題ですかね、まあ、四角3番の問題に関しては、なんか確率でなんかすごい文章が長い問題、まあ、なんか共通テストを、ね、来年に控えているから、まあ、そういうふうな格好で、まあ、実験的に出したのかもしれませんけれども、まあ、共通テストっぽいような、まあ確率の問題が出てきている状況が3番。4番目の、ね、整数がね、マジできついね。4番目の整数がマジできついから、まあ、ここの部分の計算が、まあ、かなり時間かかったり、ないしは全然わかんなかったりして、結構得点を落とした方が多いんじゃないかなっていう感じがしますね。で、その一方は5番ですね。まあ、5番めちゃ楽っす。5番の図形問題がね、まあ、本当になんか、なんだ、まあ、満点となきついかもしれませんけれども、なんか、ある程度8割ぐらい点取るのはめちゃくちゃ楽な問題になってて、まあ、普段だったら4番の整数が大体簡単、5番の図形が難しいみたいな傾向が多いんだけど、なんか今回はね、なんか5番が楽なんだよね。なんかセンター試験ってなんか結構近年めちゃくちゃなんか難易度とかに関してもやり方に関しても変わっていて、まあ、なんか4番の整数が簡単だったのに、まあ、なんかだんだん難しくなってきて、まあ、5番の図形がどちらかというと、まあ、ちょっとずつ簡単になってるかなみたいな格好になっててね、まあ、そんな格好でセンター 1A がまあ今年終わったわけですね。はい、なんだこの縛り方ね。ごめんな。じゃ次センター2番の方に関しては、まあ、1番の問題に関しては結構普通の問いが多いかなって格好ですね。四角1番の1番2番両方とも、まあ、結構普通めの問いが多かったかなって感覚、まあ、今まで通りの問題の主題かなって感じですね。で、2番の問題は、微積分なんだけど、まあ、知識知らないと結構きついような微積の問題、まあ、典型問題じゃ典型問題なんだけれども、途中まではね、典型問題なんだけど、まあ、ただ、知識知らないと結構速度的な面で時間かかっちゃうような問題が並んでたって格好ですね。まあ、近年センター試験とかだと、まあ、2015、6、7ぐらいまでは、まあ、結構なんか、なんだろう、特徴、図形としてなんか有名なものとかが多くはなかったはずなんだけれども、まあ、だんだん2019年、2020年と今年とね、いう風な格好で、なんかだんだんとなんかネタが尽きたのかわかんないけどさ、まあ、知識的なものが、まあ、知らないときついような問題とかがまた増えてきたかなって感覚はありますね。また来年どうなのかっていうのはまだちょっとわかんないけども、まあ、一応2番は大体そんな感じ。3番の問題は、まあ、二次試験受験者に関しては、まあ、結構典型的な数列の問題っていうのが初めの方にある。まあ、よくあるような格好で、AN の数列を BN に置き換えて、まあ、計算していくような問題が出てきたわけなんだけれども、まあ、ただ最後の余りだけは結構きついかなって感じだね。で、あと、まあ、なんか一次しか使わない、一次っていうかセンター試験しか使わない方に関しては、まあ、結構3番目の問題とかの誘導が複雑で、まあ、結構典型問題って格好ではなかったりするよね。まあ、そこの部分に関して、その、二次試験前対策しないっていうのはなかなか辛いかなっていうのが3番目の問題かなって感じはしますね。で、最後の4番がマジできついね。OK。4番の問題はマジできついね。OK ってなんだろうね。まあ、きついんだけど。これはね、ちょっと10分じゃきつくないかっていうのが、まあ、正直な感想ですね。まあ、10分、15分ぐらいかかって、ようやくなんか8割ぐらい取れるかな、みたいな、まあ、かなり計算が多かったり、しかも発想力も必要となるような問題になってるから、4番はかなりきついと思います。まあ、受験者も、まあ、初めの方は点が取るけど、後輩だと一気に点が取れなくなるから、まあ、平均点はね、まあ、低くはないかもしれませんけれども、まあ、高得点を取るのがなかなか難しいかなって格好になってますね。で、最後5番は、まあ、確率統計の問題なんだけど、確率統計に関しては、まあ、そんなに難しくはないかな。まあ、よくあるような、まあ、なんか統計の問題だなって感覚があるんで、まあ、4番解くんだったら5番の方が楽だな、みたいな感覚は、まあ、正直ありますね。まあ、でも、まあ、普段、皆さんはね、普通に3番、4番って解いていただいた方がいいかなとは思いますので、まあ、3、4解いて、まあ、5番ね、まあ、なんか学校とかでたくさんやって、まあ、なんか学んでるなって人は逆に5番の問題法を解っていただいた方がいいのかなというふうな格好のものが、まあ、センター 1A、2B の大体の外観かな。まあ、そんな格好になってるかなとは思いますね。OK。で、あとはね、なんかちょっと間違いやすそうな問題とかを簡単に述べてみようか。間違いやすそうな問題とかを述べるんだったらどこだろうね。まあ、やっぱ2番の2かな。2番のデータの分析とかさ、なんか細かいことまでちょっと解説しなきゃいけないぐらい難しいっていうか、まあ、選択肢を切るのが大変ってことだから、2番のデータの分析はなかなかきついなって感じが正直しますね。まあ、この辺はまあ、たくさんの生徒が間違えてるだろうなって感覚があるかと思いますね。で、まあ、3番のやっぱし2番目、倍の数の計算だけど、倍の数に関しては、まあ、なんか典型問題っていうよりは、うまく数え上げしなきゃいけないからね、まあ、なかなか
うん、まあやっぱし間違えるかな。なんか適当に計算してポンって出てきた答えをそのまま埋めちゃったら、まあ、なんか答えと合ってないとか、穴埋めに入らないっていうことがあるから、穴埋めに入らなくはないかな。まあ答えが出てくるけれども、なんかちょっと今で言葉出ない。穴埋めには入るけれども、まあ、ただ、正しい答えではないか。正しい答えではないようなものが出てくるかなって感じはします。で、4番の整数は多分ね、もう最後の方のね、個数まで求めるのは無理だね。まあ一応さ、太字で異なるって書いてあるけどさ、あれ太字で異なるって書いた方はマジで全員間違いね。まあそういう風な格好のぐらい、まあ、なんか最後の個数出すのはきついかなって格好かと思います。まあ、一方センター 2B に関してはどうでしょうね。間違いやすい問題。間違いやすい問題があるかな。うん、まあ一応1番の2とかで進数条件忘れて間違えるっていうか解けないっていう可能性はあるかもしれませんね。で、なんだ、ちょっと待った。2番の問題はね、まあ知ってれば大体解けるし、まあ、3番目の問題とかも、まあなんか解けるか解けないかって感じになるし、まあ4番目かな。まあ4番目の問題も計算がきつい、発想がきついって話だから、間違いやすいっていうような問題は少ないかなって感じですよね。もう解けるか解けないかはほぼ決まってるみたいな格好の問題が、まあ、数学 2B に関しては多そうな感覚がありますね。OK。で、まあ一応今年の部分に関しては、まあ、こんな格好で間違いやすい問題とかを簡単に述べてみたんですけれども、まあ、最後ちょっと共通テストに関する話をちらっとすると、まあ、やっぱりその共通テストを意識してか、今年のセンター試験もまあ文章が多いことが、まあなんか、伺えるかなって格好ですね。まあ、四角2番の2のデータの分析とかもやっぱし文章とか情報量は多いし、まあ、3番目の1の問題に関してもよくわかんないけど確率でめちゃくちゃ長い文章題だみたいな格好の、まあ、確率では文章題はあるんだけどさ、まあ、選択肢があんな長いところなんてほとんどないわけじゃないですか。まあ、そんな格好のこととかがあったりするんで、まあ、それの布石として、まあ、なんか今年の問題を作ったのかなって格好はあるかと思います。まあ、ただね、まあ、実際共通テストの問題に関しても、まあ、確かに形式は変わると、まあ、やるべき数学の勉強に関してはそんなに大きくは変わらないので、まあ、そこの部分に関しましては不安に覚えずに、まあ、しっかりと勉強していただければいいのかなと思っておりますね。OK、ではとりあえずこんな感じで概観は以上です。Sure to give me a thumbs up and subscribe to my channel. See you next time. Take care.